釣れるじゃん。はい、皆さんこんにちは。今回もご視聴ありがとうございます。今回は静岡県の浜名湖で釣りを楽しんできました。え、大ちゃんだ。今回は激安カヤックをですね、何年か前に購入しましたので、そちらを使って、まあ、餌釣りですね、今までちょっとやってきている深瀬釣り、延べ竿を使った深瀬釣りを楽しんできました。餌はですね、あの画面にちょろっと映ってますけども、オキアミとからスーパーで買ったアサリのむき身ですね、そちらの方を使って、まあ、2種類の餌を使ってやったんですけど、まあ、ほぼ、まあ、アサリはですね、あの、まあ、身がですねちょっと柔らかかったもんですから、あの針からですねすぐ外れてしまうので、まあ、寄せ餌みたいな感じでですね、ちょこちょこっとこう、あの自分のカヤックの周辺に巻いてですね、まあ、あのお魚を寄せるような感じで使いました。刺し餌はオキアミをメインにしています。魚群探知機で一応あの駆け上がりのところのポイントですね、をちょっとあの見つけ出しましたので、そちらに今、まあ、アンカーを打ってですね、それで、まあ、通常にあの釣りをしているという状態です。で、仕掛けはですね、あの深瀬なんですけども、まあ、浮きをですね固定浮きにして、あの、まあ、水深がですね 1.5 メートルぐらいなので、まあ、1.5 メートルぐらいの、まあ、ここまあ水深とまあ同程度ぐらい の、 あの棚を設定しまして、浮きを切ってですね、ちょっと当たりを見てるみたいな感じの、そういうような釣り方になってます。延べ竿はですね 3.6 メートルぐらいですね、ちょっと改造してる竿なので、まあ、正確なあのメーター数っていうのはちょっと分かりませんけども、だいたい3メートルぐらいのを、まあ、意識して作った竿になります。大和さんのですね、の竿をちょっと改造しました。それでですね、あのカヤックはですね、あのエレキモーターをつけてますんで、自分の目の前にはバッテリーを収納してある箱を、まあ、設置して、その上にダイソーさんで売っている工具箱がですね、あのベストマッチするので、そちらの方を、まあ、あのボルトで固定して、道具箱兼バッテリーケース兼、餌置き場のような感じで、まあ、あのカヤックのですね中心に重量が来る、バッテリーの重量が来るような感じでですね装着しています。で、まあ、あのカヤックが安定するようにですね、あのアウトリガーというあのフロートをですね、浮遊体をサイドにつけるような形で、あの転覆の恐れをですね、まあ、払拭しているような感じで、まあ、運用してます。まあ、この日はもう終日曇りだったので、もうあの日焼けもですねそんなにしてなかったと思いますので、あの、まあ、快適にですね一日朝からですね昼過ぎ、まあ、夕方ならないんですけども、まあ、昼過ぎぐらいまであの釣りました。釣果の方はですねこういうような感じで、まあ、入れ食い状態だったので結構あの釣れました。
今回はこの辺りで失礼いたします。ご視聴ありがとうございました。